長芋とオクラの、ツナポン酢和えを作っていきたいと思います。そしたら小口切りに切っていきます。長芋は皮を切って細切りにしていきます。そうしましたら、7、8ミリの厚さに切ります。棒状に、長芋に、戻したわかめを入れておきます。入れていきます。はい、ポン酢です。はい、今回はこれでいいと思います。これで出来上がりです。